それでは夜の動物園の本番、はい、まあ、今日は収録日は3日目ということで、はい、大変な賑わいを、ね、天気も良くてね、もう見てください、もう、ね、たくさんの、ね、すごい人ですね、方々が囲まれてますね、我々ますね、もう非常に嬉しい、嬉しいですね、ですね、まあ、あの前回そう、ね、あれは、まあ、あの夜の動物園前のことをやってきたわけなんですけども、今日は本番 の、ね、本番の様子を、まあ、放送されるのは終わった後ですけど、後なんで、まあ、報告という形になりますけども、はい、この雰囲気をね少しでもそうですね知っていただければね、はい、とまた来年ね、はい、足を運んでほしいなという思いを持ちながら、ね、今日はあれ報告をさせていただきたいというふうに思います、はい、では、はい、まあ、前回はちょっとお伝えできなかった、まあ、猛獣館に来ましたね、来ました、今ちょうど僕らの背後に虎の、ね、ザリアが今ちょっと、ね、子供がいますけど、いましたね、子供もねいますしね、うん、もうすっかり走れて、すっかりね、3日目となればもう、そしてね、今日のこの放送日時点ではまだあれですけど、名前もね、まあ、名前もね、はい、まあ、命名もまあ命名式ということもそうですよね、なんか放送の頃にはもう発表されてると思うんですけど、決まってると思いますけど、これですみたいなですね、これですみたいな感じで、まあ、テロップ出してもらえれば一番いいかなって感じなんですけども、すくすくと育っていて、ね、育っていますので、はい、まあ、愛称も決定して、はい、夜の動物園もデビューしてということで、はい、まあ、本当に嬉しい、ねね、感じになりますし、本当嬉しいですよね、まあ、子どもたちの夜の姿っていうのもね、今年僕らも初めてこうやって見るわけなので、まあ、どんな過ごし方をね、はい、してるかということもありますし、あとやっぱりね、虎は僕もう目が光るときがね、ちょっと怖いなっていつも思うんですけどもやっぱり猛獣たちを見るときにはね、こう暗闇からちょっと目がキラッと光る部分が、やっぱそこがね、ポイントですよね、夜のね、楽しみとしてあると思いますね、はい、まあ、前回本当に閉園してからだったのに、ちょうど虎が全部閉まってたのでいなかったですけどね、まあ、本番となればね、今日はいますか、うん、本当にそういうのでもね、はい、見てもらいたいという、まあ、来年になったらね、この子供の虎たちは大きくなってます、大きくなってますんでね、またちょっとね、今年とは全然違う雰囲気で、ね、はいはい、もう夜の動物園はね、終わってますけど も、うん、けどもね、この後もまだまだ子供の様子に楽しめますんで、ね、そうですね、はい、まあ、例えば冬とかね、冬いいですね、冬とかね、どうなるか、ね、冬が雪の中で感じた、まだ早いだろうって言われるかもしれないですけど僕らはそっちの方が楽しみ、ね、はい、もう今からワクワクしますね、まあ、ね、まあ、こんな夜のね、虎に、まあ、ご紹介しました、はい、はい、はい、では狼に行きましたけど、はい、まあ、今剣ですかね、剣ですね、いいですね、山にね、待ち構えてる感じ、お客さんも今か今かとこう、ね、待ちわびてる感じなんですけど、まあ、本当に、ね、これぐらいやっぱ照明を落としてこうちょっと暗闇に浮かぶこの狼、やっぱこの雰囲気がもうたまらないですよ、ね、でたまにこれもね、また目がねキラッて光る時があるんですけど、怖いですね、目が合っちゃった、目が合うと怖いと、やられてしまうじゃないですか、ね、やられないと思いますけどねそういう雰囲気が感じやすいっていうのがこのね、夜の動物園ですからね、魅力です、うん、まあ、前回ねそのちょっと雨が降ってた、ね、そうなんですよね、あの日本番に強いのが本番に強いね、うん、こんな天気が良くとやっぱりこういう風な感じで、いろんなところで今ね狼たちいますので、そうですね、ここから見るものじゃなくて、ね、ずっとぐるっと一周ね回ってもらえればどっかいるっていうのがね、はい、探しながらできると思いますので、はい、ぜひこれはね狼の森としては非常に、はい、ここはちょっと雰囲気でちょっと怖いと、はい、感じをね感じ取ってほしいし、まあ、エゾシカ隣でゆっくり休んでますって、まあ、そんなところもちょっと見てもらうというね、はい、まあ、やっぱり夜いいですね、いいですね、はい、やっぱり夜ですね、そうですね、で今はですね隣にあれ担当者が担当者が手中さん、飼育の田中さんが、飼育の田中さん、お疲れ様ですね、言ってますね、佐藤さんはいないです、背中ザルとダチョウとイボイノシシさんと田中さんが、うん、すごいたまたま通りかかって意外と明るくってて、そうなんですよ、すごい明るい、いや明るいんですよ、市内の皆さんにお届けしますよね、今年の夜と田中さん的にはどうですか、涼しいです、涼しいということは過ごしやすい、過ごしやすい、ね、過ごしやすいですよね、天気もいいし、北海道らしくて、うん、冷めで
ですね。確かにそういうね、あのなんか涼しい去年なんかね、ゲリラ豪雨降ったりとかね。ゲリラ続きで大変だったから。みたいな。ねえ、だから去年に比べたら今年本当にいいと思う。今年はもう本当条件が整って、整いましたので、たくさんの人がねこうやって訪れることが、ね、はい、あるだろうということで、うん、はい、我々あと4日。ああ頑張っていかなくちゃいけないなという、ね、そうですね、収録日から4日ですね、はい、田中さんも頑張って、私頑張ってください。じゃあ頑張って休んでください。本日はね、ナイトウォッチングもね、あ、毎回やってますんで、はい、今日何ですか。ダチョウ、あ、ダチョウ、あ、ダチョウ、イボイノシシ、アフリカツアー、なんか、あ、そう、アフリカツアー、ね、キリンからずっとね、すごい人いっぱい来るんだよ、キリン車カバカを、昨日もねちょっと多くて、うん、びっくりしました。びっくりするですね、引き連れて。夜の動物園のイボイノシシとかどうなんですか。寝てます。あ、そう、寝てるの。なるほど、寝てるんだ。寝てます。今年初ですもんね、行ってしまう。デビューね、デビューなので、皆さんに寝ている姿を、寝ている姿を、まあでもあん結構ね大きくなってね、横にグレンって寝てる時の姿はなかなか面白いなってね、こうやっていくか、巣箱から顔だけ、そう、顔だけ出してね寝てるんです。かわいい。そう、尻隠さずっていう感じではないね、頭隠さずっていう感じで寝てますけど、ダチョウもねじーっとして、 あんまり動かなくて、あ、なるほど、昼間はすごい活発なんですよ。皆さん、お、始まりました。今ちょうど、ちょうど遠吠え始まりましたね。何に反応してですね、こういうふうにたくさんのお客さんがやっぱりこうね、遠吠えすると一回ね、お客さんどんどん集まってくるというね。うわー、すごいですね、すごいですね、こういう闇に響くこのね遠吠えみたいな、はい、いやー、やっぱこの ねこのちょっと もうこのもう暗くなる直前のこの感じで、ね、狼の遠吠えも最高ですね、これ。え、なんか夜の動物園のね、うんうん、醍醐味みたいな感じになりましたね。はい、そういうことで田中さん、すみません、急な出演ということで。ガイド頑張ってください。ガイド頑張ってください。時間あるから、うん、フクロウを見に行こうかな。ああ、なるほど、ね、いいですね。やっぱ飼育もやっぱりこうね、フクロウが楽しみね。飛んでるか、フクロウって。そんな感じでね、皆さんもぜひ、はい、夜はフクロウもぜひ、うん、でイボイノシシのメルスカとかぜひ、はい、欲しい。まだまだいっぱいあるね。いっぱいあるということでね、はい、寝てるけど。まあ、夜の姿ということでね、いいかなと、ね、はい、思います。じゃあすいません、どうもありがとうございました。ありがとうございます。はい、ということで最後になってしまったんですけど、はい、まだまだ紹介したとか、ね、まあ、本当はね全部やっぱ紹介してみたいなと思うんですけども、はい、まあ、ちょっとねお時間もありますので、ありますからね、あの最後キリンということで、まあキリンのねユイの方が夜の動物園を初めて、はい、初めてということで、まあ、今なんかすごいこう馴染んでますよね。馴染んでますよね。意外にこう夜歩いてるキリンをね、うん、じっくり見るっていうこともなかなかやっぱりないですし、まあ、こうやって見るとね、あ、アフリカでもこうやって過ごしてるのかなとかね、そうですね、ちょっとね考えながら見てもらいながら隣のカバ見たいな。今カバね、ちょうどガイドやってるんで、ね、るとかね、見たいんですけどちょっと断念しました。すごいたくさんの方々が今ね聞いていらっしゃいますけども、はい、まあ、カバもやっぱり夜夜行性ですからね、活発になってで陸から上がってこう餌を探すという生活してますんで、うん、まあ、やっぱり夜が本番みたいな感じのカバのことではあると、はい、まあ、逆にキリンの方がね、夜のじゃあ何ですかみたいな感じになってるんですけど、結構、ゆっくりとね歩きながらいろいろと見て回ってるかなっていうね、うん、まあ、結構寝てることももちろんね、うん、立ったまま寝てるとかねキリンはありますけど、本当でもね落ち着いて、うん、落ち着いてね動いてるんで、うん、あとここであればね、ここからでも見れますし、で下のガラスのとこからもキリンも見れますし、なんかいろんな角度からねこの夜のキリンっていうのを味わってほしいなっていうのがあって、まあ最後ちょっとキリンで、キリンで今年は締めということになります。まあまた来年でもね、そうですね、でも来年はやっぱりもちろんでしょ、これは雪明かりじゃないから、あの夜のはずっとやりますよ、やりますよね、まあ来年の50年ですからね。ということはこの夜の動物園始まって30周年すごいですね、夜の動物園30年ちょうど、ね、開園の20周年の時に始めたんですね。そう、始めたこの夜の動物園だから本当に歴史あるんで、うん、ね、あの地元の人にもすごい馴染んでいただけるそうですね、イベントですね。だから言ってしまえばなんか来年の夜の動物園はね今年以上にいろんな形で盛り上げて行かなくてはいけないですね、言ってしまえば30周年という形になりますので、まあそういったことでぜひね、また今年は報告ということで終わりになりますけども、はい、来年度、はい、ぜひ
皆さんの足をね、運んでいただいて、はい、また節目の旭山動物の夜の店を楽しんでいただきたいと思います、はい、それに向けて我々も頑張っていきたいと思います、はい、どうかよろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いします。